よ。来てくれたんですね。いやもちろん。ああよかった。もちろん冷やかしかなと思ったんで。違うよ。マラブでもね多分ホストっぽいことやったらしいから。そうなんかあるんですよね。あります。あれまあ、まあ、もう疲れてきてるやん。ちゃんとこのまま来たここまで。そうだった。フェリーで。すげえじゃん。ちょっと風強かったからちょっと遅れちゃう。風強かったもんね。癖やな。癖すごいですね。まあ、今日はまだ研修ということで、はい、教えることたくさんあるからね。言っちゃいけないことを言うんですよ。ホスト始めたてでホストで言っちゃいけないことたくさんあって、はい、例えば女の子は年齢聞いちゃうとか。ああ。だからヘルプでついてんのにその女の子に連絡先聞いちゃったりとか、指名してるホストのプライベートな話をしちゃうとかね。意外とダメなの。例えばこの間一緒に飲みに連れてってもらったんですよ。そうなんですね。そう言っちゃうめ。そう言ってさ、だってもしその女の子に飲み行ってることを伝えてなかったら、その日私行ったのにアフターされなかったみたいな、トラブルに、トラブルにつながることがあるから、そういうプライベート、担当のプライベートも言っちゃダメだし、結構ねそういうトラブルが新人がいっぱい入ってくると大体起きるんで、いやまあそれが変な話、まあ本当でかくなるとすごいお金が関わってくる問題になっちゃうから。それで女の子が怒っちゃって、毎月ね100万とか使ってた方が来なくなっちゃったりしたら、それ爆弾行為っつって責任問題です、まあ、そうですね、っていうのを最初は教えて、なるほど、そっからやっと初回とかヘルプにつけるように。本当にプロフェッショナルってことですね、この接客としての。そうそうそう、ちゃんとホストにしてからつけないと、やっぱただのね合コンみたいになっちゃうから。プロなんでね。この研修ノートは、メモできないけど入り口には置いてあるから、もし分かんないこととかあったらこれまた見直してもらえればと思います。お客さんの前で使ってはいけない用語ってのがあって、お茶引き、今日例えば俺が指名を呼んでなかったらお茶。お前今日お茶じゃん。はい。ミキ、初回客を連れてきたお客様、俺の姫とそのお友達。アマネを指名してる子がミキで、アマネを指名してる子が連れてきた初回の女の子をエダ。まあでもこれは直接ね表で言わないようにね。でメモできないって言ったけど、これだけメモしてください。まあ、とりあえず禁止事項っていうホストクラブであるんだけど、それは爆弾と呼ばれます。まずまあ簡単なところでいくと、従業員のプライベートとか、まあ、一緒にご飯行きましたとか話さない。もちろん年齢、住所、本名、出身地、電話番号、メールアドとかね、さっき大輝さんが言ってくれたけど、出勤状況とか営業の仕方とか、指名本数が何本とか、今売り上げいくらだよとか、全部爆弾になっちゃうから絶対言わないと。あ、で分かんないことあったらすぐ手挙げて質問してほしいな。はい、ここなんですけど、うん、ホスに書いてある場合は、あ、ホスに書いてある場合は大丈夫、うん、俺とかも25って書いてるから、はい、ホスに書いてる情報は大丈夫、はい、お客様の自尊心を傷つける会話、体型とか年齢とか、もう聞いてはいけないことにも付随するんだけど、自分が良かれと思ってめっちゃ痩せてて綺麗ですねっていう場合があるじゃん。でももしかしたらお客様はめっちゃその痩せてることにめっちゃコンプレックスを抱いてる場合があるんだね。だからむやみに痩せてますねとか細いですねとか刺さっちゃう子はいるから、あとおっぱいバンヤヤヤヤいいんですねとかもダメやね。嫌がってるかもしんないからね、まあ俺は言うけどね。自分が良かれと思ったことがね、女の子からコンプレックスを抱いてる場合もあるから、まあそこも言わないように。次、ヘルプではしていけないこと、密着しすぎない。これ担当さんじゃないから、まあ、担当と姫がいて、まあみんなヘルプめっちゃ怖いですねとかってベタベタベタとか触っちゃダメっていうことね。座ることないと思うけど、もし座るんだったら必ずクッション1個分ぐらい開けて接客するよ。指名のお客様に名刺を渡す、もうこれはもう論外ですね。おこるくんのお客様、もうおこるくんの姫だから、おこるくん以外いたら連絡も取れないし、もう名刺も渡せない。僕言うですって言って名刺渡しちゃダメだからね。お前絶対やめろよ。大丈夫、今んとこここまでで何か質問はありますか。あるやろ。そう。仲良くなったら姫とイチャイチャしないんですか。
ダメだそれは自分を指名してくれてる子だけだけですよね、うん、やったらいいですよね。それはもちろん、あ、それもちろん、なんかね、簡単に考えたらお客さんっていうか人の指名は人の彼女だと思ってる。職業、いくら稼いでるか、お金に関すること、まあ、ホストクラブってこう非現実空間でお仕事のこととかこう忘れてこうイケメンの担当さんとさこう飲み来てるわけだから仕事の話を思い出させちゃいけないよ俺らは絶対に。だから仕事何してるんですかとか今月いくら稼いでんのとかもう絶対お金に関することはもう絶対聞いちゃダメ。まあ全部が全部ダメってわけじゃないんだけど、まあ、そういう時は必ず担当と話し合うことが重要。まあでもまだみんな入ったばっかりだからここを必ず守ってください。はい。あと未経験の人が聞きがちなのが1個あって、なんでホスト来てるんですかとか、なんでホスト来るようになったんですかってみんなすごい聞きたがる、ね、最初の子って。絶対聞かない。男だってさ、キャバクラ行くじゃん、付き合いで飲み行ったりとか、だからそういう感覚と変わんないの。女の子も普通に飲み来てるだけだから、そんなホスト来ることって悪いことなのかなって思っちゃう。それ聞かれるとね、ホスト来たきっかけは何ですかとか、天江さん指名したきっかけは何ですかとか聞かなくていいから。よし、この爆弾はもう毎日目を通してもう行っちゃったらね、まあ、度合いにもよるけど本当に即日退店とかお金も関わってくるから、ここだけは絶対に毎日メモを見返してやってほしいかなと思います。爆弾禁止事項で何か質問ありますか。これ言ったらダメかなとか、まあ最初まだ分かんないけどと思うけどね、分かんないことが。聞いてはいけないことっていうのは、うん、自分の指名の決めだったら簡潔に分かるんじゃないですか。何でもいい、うん、あと初回に関しても聞かない方がいい。ここに書いてあることは聞いてもいいんだけど、基本嫌われる。ここら辺聞くと、うん、ヘルプで聞かない方がいいことを聞くと結構嫌われる。でも初回は別に嫌われるも好かれるも自由だから、いろいろな接客をやってみてその中で見つけたらいい。ヘルプだけ喋るとき気をつけたらいい。ちょっと僕もいいですか。あ、どうぞ。向こうから話されたらどうするんですか。例えばお仕事の話してきたり。あ、それはもうガンガン。ただネオリハオリはあんまり聞かないほうがいいけど結構仕事の悩みとか話されることあるよ。そういう時に、いやちょっと仕事の話は NG なんでみたいなしないであ、そうなんですねって聞き役に徹する。だから向こうから年齢とか言ってきた場合にはもちろんいいんだけど、でも聞かれて聞き返すのはあんまり良くないかもって感じです。ありがとうございます。俳優売上の石油はちょ意外とねあちゃんと後からあの本通訳して通訳多分今何言ってるか分かってないで。OK。 例えばそのなんか撮影してたの。おい言えよ。 今まだオフモードだったら何のやつの。今切り替えて、今切り替えて、あのホスチルの研修をちょっと密着してる、うん、ああいいじゃないいいじゃない、これ大事な時やからな。研修っていうのはマジで進展においてこの研修でこの1年変わるからマジで思わん、うん、これがフィリアやってん。俺も立ち会わせてもらったけどマジですごいんだよな。めっちゃ喋るやん。変わるぜ。誰がやるかでどういう喋り方をするか何を伝えられるか、これ俺らにかかってるからな。グループアドバイザー頑張ります。あっちー、うちのグループアドバイザー来たばっかぞ。 GA どうもどうも、はじめまして、フィリアプラス店長の大地で言います。やる気元気大輝代表、ガシンガシンについていくんで、お願いします。どうも営業マン営業マン不動産やってて、元々そう宅建を持ってるから、そう俺の今住んでるお家もホストクラブの寮も全部大地くんがやってくれて、どうですか。ちょっと今ちょっとしかまだ見てないですけど、やっぱ経験者組がね層が厚いね、うん、おお今回は。しかもあんまりなんか一人癖強いけど、癖どころじゃん。でも癖強いけどまあ素直そうでいい。だホストって移籍してくる子ね結構トゲトゲしてる人多いんだけど。あ、そうなんですね。でも経験者も未経験もみんなねすごい素直で、まあ緊張してるけどねみんな。まああとは酒を飲んでどうなるかだね。あ、そうですね、心配。セナとかリンみたいな酔い方だとちょっと怖いな。あれ19歳の子もいるから、まあ飲めない子もいるし、ね、そうですね。まあ、でも未経験の子ってやっぱフィリア1から見てるから分かると思うけどさ、化けるんだ。めっちゃすごいっす。見た目から変わってくじゃないですか。そう、本当に2、3ヶ月でもすぐ化けるから、そこはね心配してないですね、見た目は、うん、あとはどれだけついてきてくれるか。ここですね。いやーですね。キュッ、お疲れ様です。お疲れっす。上の人たちは後輩を面倒見るようにっていうのと、下は早く上に追いつくように学ぶように、はい、これが一つ目です。
2つ目、今多分研修とかをやってると思うんですけど、それが終わり次第署名につけるので、早く終わらそうと思えば早く自分が売り上げ上げれるし、しっかり、足が伸んでください。はい、他にあるか見ますか。お疲れ様です。今日から多分あずかりで入ったと思う。もし初めてだと思う、やってたこといっぱいあると思うんですけど、やっぱ一番大事なのはみんなで協力し合うことだと思う。分からないことは分からない、ちゃんと誰でも、社長だろうが別に同期だろうが、分からないことはちゃんと早めに聞く、自分で処理しないっていうのだけ、とりあえず分かんない子は意識して解いてくれたら多分大丈夫だと思う。それだけ意識して、本当分からなかったらいつも背中握りますいいでしょ、いいでしょいいです、お願いします。はい、じゃあね、やっぱりこう新しい人が入ってきて今までの環境とは違うと思うし、良くも悪くもハングリー精神が出ると思いますし、良くも悪くも自分はこの先もっと頑張るなと思える瞬間でもあると思うし、新人の子に関しては頑張るしかないから、選択肢がない、そのために入ってきたと思うので、自分の価値をもっと見出せるように、フィリアというお店に働いたからにはホステルがいますし、みんなの生き方次第で賢く生きれる世界だと思うので、そこは頑張りましょう、みんなで。 OK? はい、どうでしたか、新人の皆さん。ちょっとあの1日目でしたよ。かったよなあ、よかったよ、ね、なんかすごい話も分かる人多くて、よかったよ、ね、1ヶ月が経ちました。どうでしょう。楽しいです。慣れてきた。こんな声になるぐらいまでには楽しい。今はちょっとね、もう3週間働いてみて思ったんだけど、あのね、結構考え込むタイプ。レンはなんか結構合理的っていうか、こうなんか戦略家っていうかね、ちゃんとこう言われたことをこなしていって、もう送りも取ったし、飲み直しも取ったし、ユーモだよね。飲み直しはまだか。まあまだ送り取って取れました。やっぱ俺が見込んだやつな。全部大輝さんに言われた通りにやってさ、送り昨日まで3位ですよ。うえー、誰に教えてもらったんでしょうか。あとです。これこれ、まあ、言うわ言うわ。僕はまあ変えていってみたいな言われて変えていって。なんかこいつさあのみんな見たと思うけどさ、はい、あの面接動画の時さ、はい、結構尖ってたじゃん。そうですね、結構なんかだいぶ取れたぞトゲまん丸も怖いやろ歌舞伎町ちょっとダメっすね。レイはもう経験しながらさ、ちょっともう分かってたけど、ユウはちょっと想像してたホストと意外に難しかったよ。そうですね、はい、もっと簡単に取れると思ってたと思うんですけど、で見た目もね、今髪切んなって言ってて、今髪伸ばさせてて、なるほどなるほど、もっとかっこよくない。はい、でも俺お前のここのタトゥーすごい好きだよ。それがちょっとね、おしゃれね。パーティーメーカーって書いてあるの。探したらダサい。えらかな、悩みあるよ。ホスト3ヶ月入ってるの。はい、SNS、TikTok 意外とむずい。むずい、すごい。送り3位まで行って、上位2人、まあ、天江さんとリーさん、さんと、TikTok からの写真集。そうやね。うん、もうまず、つける母数も違うし、うん、でその TikTok 上げようと思っても、なかなか上手くないし。レンはね、こうビジュアルでいいのに、意外と SNS 出たいから、セナに教えてもらえ。いいわ。悩みっすか。悩み…ない。あれ考えて仕事しろよ。いっぱい悩んで仕事するんだよ、男は。でもね、レンもそうだと思うけどさ、ホストって3ヶ月ぐらいやらないとさ、なれんよね。うん、6ヶ月でちょっと絶望を味わって、そうからなんか味わってて、だからまあ、最初ね、お互いなんかヘルプで、なんか女の子に優しくしてもらって、こいつ泣いてたよ、30分で。そうです。めっちゃ面白い。酒回したし。だからまあ、3ヶ月は見ろよ、目標売り上げは。じゃあ1年後1000万、1年後1000万、素晴らしい。おー、そんぐらいだとね。10月です。おー、引きましたか。10月です。10月で2000万やったら、これはもう背中越えよ。もう俺も超えられちゃってるし、頑張ってみましょう。それでは次はジャスティンさんにつなげます。中継のジャスティンさん。
はい、どうも中堅のジャスティンでーす。はい、ということでね、2人に来てもらいました。ハロー。まずはね、名前だけ。はい、みんなのヒーロー、ヒーローです。はい、ヒロ君と、あ、セキヨだよ。あ、皆さんご存知のどっからどう見てもどっからどう見ても、まあ、ということでね、今1ヶ月ぐらい経ちましたけどどうですか、心境というか。ちょっとずつ慣れてきました。おー、人と話すのが楽しいなってなって。ああ、いいこと。最初はビクビクしてたんで。おお、まあちょっと今もビクビクしてるけど、カメラがあるから。ああ、そうです。オッケーオッケーオッケー。みんな優しいね。優しい。ああ、嬉しい。すごい優しい。うん、怖い人いない一番怖いけどだとしたら今ちょっと1ヶ月経ってこうちょっとこうへこんだりする人もいるやろうし、逆にモチベーション上がる人もいるやろうし、どう、刺激としては。ああ、いや、もう上目指したいってなってますね。同期たちで、あ、こいつら口ちゃいがあったの、みんななんかなってて。オッケー。そうだね、質問忘れた。ちょっと上がっちゃってるよ。なんか目指すところ、目指すとか、今現段階で。ああ、もちろんやっぱ一番、あの、尊敬してる人、うん、ジャスティン。ジャスティンに褒められたいね。すぐ褒めるよ俺。ジャスティン超えたいね。すぐいけるよ。でね、あの、石油王もね、ちょっと最近あの体調崩したりでね、そう、大変そうで、この間久々出勤して、大丈夫って言ったら。風邪って言ってた。大変だったよ。優しい。大丈夫ってラインくれる。まあまあ、そういうことにしとこう。まあでもこっからがね、まだ進展もまだできてないけどさ、で、まあ5月とかそんぐらいにオープンするけどさ、また今からも踏ん張りどころですさ。あの、まあお客さんも掴んでほしいし、でこれを見てる人たちもさ、もしかしたらファンができるかもしれんよ。なんか一言さ。もしかしたらいるかもしれない、未来の指名の方が。今は頑張って稼いで、妹の楽器とか家族とか、みんなハッピーにして、でそこから最終的にアーティストを目指して夢叶えていきたいです。応援してくれてありがたいです。それで応援してくれるでしょうね。本気。いや、本気です。本気。本気で、もう中断面接見てこっち来たんだ。うん、素晴らしいじゃないですか。あ、OK? そうね、私も世界のみんな救いたいね。あ、素晴らしい。だからもしこの動画見てる方で、ちょっとなんか悩みとかある人は会いに来て相談の乗ってくれるんですか。何でも解決する。おお、素晴らしい。だからポジティブっぽいしね、全てのことに対して。だけどなんか安心できそう。あとマジで中東の人来てください。なんかないの、その中東系のさ、アラブの言葉みたいなさ、みんな愛してるよみたいなとか。いいです。次は中継のリクトさん。はい、はいはい、リクでーす。話をちょっと聞いていこうかなと思います、はい、やっぱね、入ったばっかりからね、はい、最初はどんなイメージだったの。もともとホストやったことあるんだよね。やってまして、やっぱ1ヶ月ぐらい経ちまして、今レベルがめちゃくちゃ高いなって思ったのが分からされたポイントの一つで、でもなんかいい悩みではあるなって思ったんで。どういうところがレベル高いと思ったの。やっぱイケメンがまず多いですし、やっぱなんかもう見たことない世界というか、すごい流行ってるお店なので、やっぱなんかそういうレベルの高い接客だったりとか、あの、まあ、キャストだったりとか見れて、なんかちょっと分からされてる部分は正直あります。本当に言ってる、それ上辺だけとかじゃない。いやいや、じゃあ俺働いてる身からすると、はい、普通だからさ、これが。あ、そうそうそう、何がレベル高いか知りたいって。もともとイメージどんなだった、ホスト。もともとフィノンの内勤であったので、うん、そのギャップっていうのはすごかったです。やっぱりみんなのやる気すごいし。ってことはフィノンがやる気ない熱量が、人数が多いのに熱量がみんなあるなっていう。もともとフィノンのね、内勤をやってて、やめて、いろいろやってやめて戻ってきたんだよね。はい、そうです。まあじゃあ元ホストみたいなもんやな。でもさ、内勤の時はさ、ホスト楽で稼げそうだなって思わんかった、はい、思いました。売れてる人は、ね、売れてない人とのギャップは結構あるなって思いました、ね。そうか、まあ、俺から見てなんだけど、マジで仕事できる。おー、すごい、この子はね、本当にすごい。ちょっと、まあ、ダメなとこ言うと、はい、まあ、謙虚さ、いいところなんやけど、ホスト的にはね、ちょっと難しいんだよね、謙虚すぎると。あ、なるほど。ここぞって時に言える男になるとかもね、まあ、直接本人にもこれは言ったんだけど、はい、なんかありました、悩みとか。
いやでも僕に関してさっきもちょっと話したんですけど、やっぱりなんかその、ね、ついていけるのかなみたいな、ちょっとそういう悩みと、これからまあどうちゃんと成長できるかなっていうのを初めにしてたんですけど、なんか変わっていけないとやっぱり意味ないと思うので、やっぱりなんかこれが最後のピースでフィリアに入って、やっぱ完成するミロだと思ってるので、かわいい、あムラムラしてきたミロ何歳っけ。僕は一応25歳になりました。まあ、年もいい感じの年やね。いい年なんでね、一番多分売れると思うので、よろしくお願いします。じゃあ新店が5月ぐらいできたとして、まあ何月には1位になるんですかね。まずは3番以内にしようか。まあそういうことですね。お3番以内に入れれば、どれぐらいで言うとったらね、5月にで自分の首絞めようやん。確かに言わないと、まあ、一応光るとかね、アマネとかいるからね。でも5月にできて、まあ8月にはいけたらいいかと。有言実行してくれるのは俺は願ってるわ。やっぱもうミロは同期の中で一番ずば抜けてるので、自分もできるだろうなっていう甘いのがあったんですけど、そっか思っちゃうよね。でもやっぱり現実はそんな甘くないなって、初回もついても全然取れないし。どういう女の子がうざい？私の担当はこういう感じなんだよねみたいな。なるほどね。出されるとちょっとうってなっちゃうんですよね。なんていうの、そう言われたら、あ、ご、まあ新人なんでちょっとそういうの分かんないんですよみたいな。まあこれね、ちょっとアドバイスなんだけど、新人はね、新人って言わない方がいいよ。やっぱそうなんですね。なれる。新人好きとかたまにいるけど、新人っていうだけで、あ、仕事できないなってなるんで、だからそこは新人なんで分かんないとかじゃなくて、なんかこううまくカバーかわせる、なんか決めとかなね。ああ、セリフみたいな感じで見ろやったら、なんかいいこと言うんじゃないんだよね。まあ俺のこと興味ないんだったら好きにさせてやるよ。絶対言わねえじゃん。絶対言わねえじゃん。俺だったらね、はい、まずその言ってきてるから、はい、じゃあなんでここに来てるのって聞く。その何かあったけんここ来たとって、なんか何かがあったから来てるんだろうなとか、はい、でそれによってさ、いや友達の付き合いでとか、喧嘩しててとかさ、今ちょっと仲悪くてってなるじゃん、はい、そしたらそっから深掘りできるというか、じゃあ仲悪いんだよねって、なんでって、どういうとこが嫌なんて言って、こうやっぱ聞いてあげる、はい、これが1パターン目。で、もう2パターン目ね。あの、私の担当校だから、じゃあそこ行けばいいやんって、俺。もうスレート。もう俺は、もう切り離しちゃった。俺はもう、うざって思っちゃった。まあ、大体1が多いけど。で、その、やっぱ、態度次第。あんまりにも悪そうな人だったら、もう2。2。うん、じゃあいいや、いちいち俺呼ぶなよって言っちゃう。まあ、それやめて、やめてね。そう。そう、だから、新人だからじゃなくて、何か理由がある。お前のことが無理だからそう言われてるかもしれない。それも理由じゃん。はい、何か理由があるから、それを深く言ったら話は広げれるんじゃないかなって思うよ。だからお前みたいにな、あとか、まあ顔がいいからいいけどね、言わねえじゃん、でも言えるようにします。外用やん、それ。めちゃくちゃいい子やからと思って。 いや、いい子はね、売れるの難しいからね。俺ぐらい悪くならんと。どういうホストになりたいの、二人は。どういうホスト、理想はキラキラですけど、やっぱり一人一人に向き合う時間を増やしていって、いつかはそう、ドンって感じに行きたいなって感じです。まあ、あの目標を決めてるとしたら、その人がどういう風な動きをしてて、どういう、ね、生活リズムをとってて、どういう風な喋り方をしてるかを真似しないとね、なれないな、その人は超えれないし。いや、あの、まあ、どういう風になりたいかって言ったら、今ここで一番になりたいなのも存在で、目標としてどこでも一番になりたいよな。そうですね、あるんですけど、やっぱ悔しいですね。やっぱ自分より上がいるっていう存在を知ったら悔しいので、でもやっぱ今いて言ったら結構きつい目標だとは思うので、うん、どういう人になりたいではなく、ね、自分が一番になりたいと。自分が本当は一番になりたいんですけど、まあ、今はでも本当に役職もついたりとかして、やっぱかっこいい男になりたいのがあるので。一番だとかっこよく見えるよ。まあそうですね。誰でもね、一番かっこよく見えるの、マジで。欲を言えば一番取りたいです。お前が一番取ったらね、やっぱ一番の表情になるし、はい、自信がつくんよ。自信がつくとね、やっぱこうオーラってものが出てきて、やっぱ一番、はい、なんかいるじゃん、変な人ナンバーワン、この店なんでこの人ナンバーワンなみたいな。男でも女でもいるんだけど、やっぱりこう自信に満ち溢れてるし、会うと、あ、こういうところが一番なんだって。だからやっぱ意地でも上には上がった方がいいね。なんでこの人幹部なんだろうとかも、その人の一つだと思うし、だと思うんで、ちょっと難しいけどね。でもね、やっぱ言葉ってやっぱ慣れやと思うから、なんか自分が言われて嫌なことから逃げずに、で、地名が取れた時はそれを強めればいいと思うし、例えばじゃあこうした時人がなんか示してくれたとしたら、すればいいと思うし、ね、
からそれはこういう話をしたら受けたんやったらまたすればいいと思うし、それをちょっとずつちょっとずつ刻んでいくのよ。これはダメなんだ、これはいいんだ、じゃあこれこうしようかしようしたら、なんかもっとこう女の子から言われた時のうまい返しができる。例えば私黒髪嫌いなんだよねって言われたらどうする？あ、じゃあ染めるわまあいいね、フットワーク軽く、ね、私金髪無理なんだよね、今染めていいって染めちゃうんだ、ここで染めていいって言って金髪も好きになってよって言っちゃう俺。ああ、そうですね、言っちゃうね。それも慣れだと思うし、はい、俺なんてさ、ちっちゃいから身長低い人無理なんだよねって言われる。え、今までの担当は高いのって聞くの。そしたら、じゃあ高いよって言われるけど、じゃあたまにも低い人どうって。ああ、いつもで、その人の担当もう切れたんでしょ、じゃあ身長高くても切れるんだったらいいやんって、あって言っちゃうね。だからそれもさ、もうやっぱ慣れだし、俺なんていっぱい言われるからさ、言われそうなことは自分が克服できるよ。前だったらなんて言うかな、なんか DV してそうとか言われた。でもそれってさ、よく言われることの一つだとしたら、はい、変えればいいやん。なんかその、それに対してなんて言うか、返しろじゃん、してやろうかって言えばいいやん。でもさ、それってさ、その後さ、言った後にさ、笑いに変えれるんやったらおもろいじゃん。そしたら面白い人ってなるよ、そしたら、はい、だからそれが面白く返せなかったら DV しそうな人もあ、そういうことか。そこを自分でこう変えていかなきゃいけないってことか。それもしかも人によって変えないか、はい、分かるか。あ、お手紙、はい、なるほど。私深くなっちゃうけどね、俺の話とね。ありがとうございます。まあこんな感じでね、あの進展ができてたかなとか、あのこれからのことはね、あの新人の子たちはね追っていくんで、うん、俺的にはやっぱりこいつは売れると思うけどね。まあそれをやっぱ覆すのがやっぱ男ってもんやからね。そうですね、頑張ります。シューです。売れそうって言われるのもプレッシャーだとは思うけど、そこ跳ねのけていくどうなるんだね、はい、楽しみやね、はいはい、これからも追っていくんで、はい、まずは俺から最終地点だよ。どうも、流星って言います。お願いします。なんやそれ、お前面白そうに面白くないこと言うなよ。ああ、そうそう、そうそう、どうも、流星です。流星はね、ピリは残るけど、はい、でも、仲良くしてあげてるね、みんなね。お願いします、もちろんです。これ、むっちゃん、むっちゃん、うちで一番ね、むっちゃんでーす。セクシーボディな、セクシーボディ、出た、セクシーボディ、好きです。見て、この肩幅という肩幅、この顔のね、この整え方なんか俳優みたいな。身長も高いですね。しかもね、腹筋割れてんのよ。すごいわ。胸筋もいいし、これノックしたいもんね。もうノックしに来てください。ノック、ノックぜひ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 。なりです、はい、ちょっと全然爪痕残せてまあまだ始まったばっかり、はい、しょうがない、はい。